アンリ四世万歳は、かつてヨーロッパに存在したフランス王国の旧国家で、ある。現在のフランスは、共和制のため、使用されることはない。内容はアンリ四世を称えるとともに、風刺もした歌詞である。アンリ四世は、現在もフランス共和国内では人気であり、大アンリ、両王アンリと呼ばれる。作詞者は、チャールズコレで、1770年に、 喜劇オペラを作る際につけた歌詞が爆発的に広がった。バロック音楽風であり、ちょうどこの頃、ルネサンス音楽からバロック音楽への移行期間であった。また、フランス革命時には貴族を批判する歌詞のものも流行した。1ビブ、ヘンリー4、ビブゼロはバイオン、チェディアブルアキャトル、エールトリプルタレントデポイリーデパトラエティ、エトラウン、バートギャラン、 デボイレイデバトラエティ、エトラウン、バートギャラン、ニエユーディアブルゲール、ランキューンズイッパーティス、コムノスペアシャントンイエヌピレアミ、エユーチョックデベレスレローゼズイレリス、エユーチョックデベレスレローゼズイレリス、サンシャントンエル、アンチエンネチュオンチャンテラダンミレアン、ケデューマインチエンネインペッセディセンダンツジャスク、アセチュー、オンプレンラリューンアベックレデンツ、ジャスク、アセチュー、 オンプレンラリューン、アベックレデンツ、ヨンビブラフランス、ビブルロワヘンリチューアランスオンドンス、エンディスアントコムパリ、ビブラフランス、ビブルロワヘンリビブラフランス、ビブルロワヘンリありがとうございます。